皆さんはゴールボールという競技を知っていますか？視力障害のある方を対象に考案された球技で、2020年東京パラリンピックの正式競技にもなっています。全選手がアイシェードと呼ばれるスポーツ用ゴーグルをつけ、相手から投げられた転がってくるボールを全身でブロックし、すかさず相手ゴールに投げ返す。選手は音を頼りに競技をします。このゴールボールの普及に努めているのが守山市在住の西村秀樹さん、日本ゴールボール協会の副会長です。西村さんは両目とも先天性緑内障で、27歳で完全に視力を失いました。そんな西村さんがゴールボールと出会ったのは25年前、講習会に参加したのがきっかけでしたですね。全盲になってとりあえず何か始めたかったので、その世界へ挑戦できるというのは僕にとって大きなこうやりがいになりましたので。西村さんはその後ゴールボールにのめり込み、代表選手として中国やイギリスなど4カ国に遠征。現在は協会の副会長として活動。そしてこの地元守山にもチームを作り、多くの人に知ってもらおうと普及活動に力を入れています。はい、はい、じゃあ皆さん改めましてこんばんは。守山ゴールボールは定期的に練習をしています。アイシェードをつければ皆同じ条件となるので、誰でも参加できる競技なんです。ゴールボールの魅力とは、アイシェードをつけたら見えるとか見えない関係なしにみんなが楽しめるところじゃないですかね。簡単そうに見えてやってみたら実は難しいっていうのがすごい面白いスポーツだなと。大事なのはしっかり手足を伸ばす、ボールを掴むのではなくて体をまっすぐに止める。チームに新しいメンバーが加わりました。西村さんマンツーマンで付きっきりで指導、ゴールボールをこの守山から広めたいという強い思いの表れです。もっと力抜いたな。もっと思い切って投げてみて。守山ゴールボールのように、障害のあるなし関わらず一緒にできる仲間がいるっていうのは非常に大きいと思うし、健常者の人からすると普段はその、目で見てするということが、ほとんど全てだと思いますが、ここは逆にその光をなくして、それ以外の感覚、耳だとか、手触りであったりとか、その隣にいるチームメイトのそのいる、そこにいるぞってい う気配だとか、そんなことを感じながらやれるということで、新しい魅力というか気づきがあると思いますから。ゴールボールの裾野を広げるのが自分の役割という西村さん、そんな西村さんには大きな夢があります。ここからその例えばパラリンピックを狙えるような若い選手が出てくるというのは夢でもありますし、ぜひその出場権、東京2020の出場権を自分たちの手で掴んでほしいな、それを応援するのは僕らだと思ってますから。東海関西ゴールボールリーグが9月3日日曜日、サンサン守山で開催されます。皆さんもこの機会にゴールボールに触れてみませんか。私たちと一緒にゴールボールやりましょう。メンバーお待ちしています。